産園アドバイザーグリーンのアグリーンチャンネルです。ご視聴ありがとうございます。今回は秋ジャガイモを春ジャガイモの種芋にするための準備をしていきたいと思います。今ですね、2月の下旬になりました。そろそろ春ジャガイモの植え付けをしようと思っている方もいらっしゃると思います。通常ですね、春ジャガイモを植え付ける場合は、1ヶ月程度前にホームセンターなどで種芋を購入し、その後ですね、翼高栽培をしてから植え付けます。私たちもこの後販売用には購入した種芋を植え付けようと思っています。ただ今回は通常のやり方ではなく、前年栽培した秋ジャガイモを使ったやり方をご紹介したいと思います。こちらの種芋は、左からニシュータカ、デストロイヤー、アンデスレッドになります。昨年動画配信しましたが、こちらはですね、いわゆる秋ジャガとして栽培したものです。こちらの二種豊かだけ、ホームセンターで秋ジャガイモの種芋として購入し、植え付けたものです。そして、デストロイヤーとアンデスレッドは昨年の春に栽培し、その後ですね、収穫したものを秋ジャガイモの種芋として植え付けました。そして今回ですね、収穫した秋ジャガイモをもう一度春ジャガイモの種芋として栽培しようと思います。簡単におさらいしますと、こちらの二種豊かは昨年の秋、そして今回の春と2期目になります。そしてデストロイヤとアンデスレッドは昨年の春から秋、そして今回の春と3期目になります。今回ご紹介する二種豊かはですね、秋ジャガイモ用としてとてもおすすめです。とても作りやすく、収穫量も多いです。二種豊かは、休眠期間が短いということで、一般地では、秋ジャガイモ用として、ホームセンターなどで販売していますが、春作でも栽培できます。一方ですね、デストロイヤーは、一般地では、基本的には、春にしか種芋を売っていません。昨年から栽培していますが、春も秋も、ほとんど病気も出ず、作りやすく、収穫量も多く、大きな芋がたくさん取れました。味もとてもいいです。ただですね、一つ問題があるとしたら、このデストロイヤーですね、種芋が高いということです。今、春ジャガイモの種芋はホームセンターに行くと販売していますが、例えばですね、北あかりは1キロあたり税込みで328円で売っています。一方ですね、デストロイヤーは1キロ税込みで798円で販売していました。インカの目覚めも種芋としては高いんですが、デストロイヤーの場合はインカの目覚めと違ってたくさん大きな芋が取れます。それを考えればですね、種芋が多少高くても問題はないんですが、種芋を購入せずに栽培できたらさらに経済的ということで、今回はですね、もう一度春作でも試してみたいと思います。ということで今回春ジャガイモとして栽培してうまくいけばですね、デストロイヤーは種芋を購入しなくても栽培できることになります。そして、二種豊かもですね、秋ジャガイモとしておすすめなんですが、今回、春ジャガイモとしてもうまくいけば、こちらもですね、種芋を購入しなくても栽培できることになります。種芋はですね、シーズンごとに検査済みのものをホームセンターなどで購入するのが基本となります。あくまで販売用ではなく、自家消費用として栽培してみてください。そして、病気の問題などもありますので、県外には持ち出さないようにしてください。今ですね、種苗法が改正され、登録品種などの扱いが厳しくなりました。ジャガイモもですね、品種によっては引っかかってしまうものもありますので、事前に確認してから試してみてください。それでは種芋を切っていきたいと思いますが、こちらの種芋ですね、3週間ほど翼高栽培をしています。3週間経っていますので、かなりですね、芽が出てきています。休眠期間が短いと言われている二種豊かやアンデスレッドはもちろんなんですが、デストロイヤーもですね、このように芽が出てきているので、この後ですね、植え付けても大丈夫そうです。それでは実際に種芋を切っていきたいと思いますが、その前に簡単におさらいしますと、種芋はですね、およそ1片が 40g から 50g にします。最低でも 30g はあるように切ってください。そして切り方なんですが、じゃがいもはですね、均等にどっからでも芽が出るわけではなくて、
このようにですね、偏って芽が出ます。このですね、芽が集まっているところを長芽と言います。こちらの長芽ですね、上にして縦に切ります。これをですね、輪切りにしますと、芽の数が偏ってしまいますので、必ずですね、長芽を上にして縦切りにするようにしてください。こちらは二種豊かになります。重さを測ってみますと、138g あります。ということで、3等分していきます。まずですね、長芽を上にして芽の数を確認しながら3分の1程度のところを切ります。そして残りをですね、2分の1に切っていきます。このような感じになります。この時、一辺あたり芽の数が2個以上になるように切ってください。重さも大事ですが、芽の数が重要になります。たとえ大きくてもですね、芽がないと意味がありません。芽の位置を確認しながら、最低でも2個以上になるように切ってみてください。次に、デスロイヤーの種芋を切っていきたいと思います。こちらの種芋ですね、測ってみます。重さが 91g です。ということは2等分にして切ります。デストロイヤーは2種豊かに比べますと、いろいろなところから芽が出ています。形はですね、メークイーンに似て少し縦長です。こちらも長芽を上にして縦切りにして切っていきます。芽の位置を確認して2等分にしていきます。次にですね、こちらの種芋を測ってみたいと思います。こちらですね、見た感じ小さいんですが、測ってみますと 39g になります。ということで 50g 以下になりますので、こちらはですね、S サイズということで切らずにそのまま植えたいと思います。最後に、こちらはですね、アンデスレッドになります。重さを測ってみますと、129g になります。ということで3等分にしていきたいと思います。こちらもですね、芽が多く出ている長芽を上にして、まずですね、3分の1に切ります。芽の位置を確認して切ります。そして残りをですね、芽の位置を確認して2分の1カットにします。このような感じになります。この後なんですが、切った種芋は風通しのいい日陰で2日ほど自然乾燥させます。以前にもお話ししましたが、切り口ですね、草木灰やシリカなどつける人もいますが、時間に余裕のある方は草木灰やシリカをつけなくても2、3日自然乾燥させても大丈夫です。今回は秋ジャガイモを春ジャガイモの種芋として植えるための準備をやってきました。種芋はですね、ホームセンターなどに行きますと購入できますが、種芋の価格は年々高くなってきています。ホームセンターなどで売っている北海道産などの検査済みの種芋を植えるのが基本となりますが、今回のように秋ジャガから春ジャガ、春ジャガから秋ジャガのように買わずにですね、種芋を用意することもできますので、ぜひ試してみてください。この後、2日ほど自然乾燥させた後、植え付けをやっていきたいと思います。そちらの様子もですね、動画配信する予定ですので、ぜひご覧ください。ぜひチャンネル登録をお願いします。メンバーシップでは様々な特典を用意しておりますので、メンバー登録もよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。